はい、皆さんこんにちは。東証レッドスリーライブ、よっちゃんです。ということで、今日は3月17日、今13時59分に録画をしております。ということで、今日もね、仮想通貨市場のレポートをしていきたいと思います。仮想通貨、今日はおおむね堅調といった感じで、まあプラスのものがほとんどですね。今コインチェック通貨リスト見てお話しさせていただいてるんですけども、まあ唯一下がっているのがエンジンコイン、こちらが271円で、マイナス 2%ということで、まあ、かなり上がっていたところを踏まえますと、こちらもね、まあ、ほぼプラスといってもう過言ではないのかなというところかなと思われます。今日ね、仮想通貨の中で、特に強い動きをしているのがベーシックアテンショントーク、こちらの方がですね、今 36% 上昇しております。こちらが 110.8円ぐらいですかね、今ね。ということで、先ほど130円ぐらいまでちょっと上がっていたところがありましたので、かなりね、90円ぐらいがちょっと壁になっていたんですけど、一気にブレイクしてきたなというかなり強い動きをしているのが、今日仮想通貨の中でもベーシックアテンショントークが強いなといった動き、顕著かなと思われます。その他もね、結構動きが 5% ぐらいの上昇のものが多いかと思うんですけども、まあ、1% から 5% ぐらいですね。で、今日はそうですね、他にベーシックアテンショントーク以外でっていうところでいくと、そうですね、まあやっぱり引き続きネムはちょっと強いですよね。約3円ぐらいですかね、今 6.4% 上昇しております。リップルの方もまあ安定した上昇となっております。51円、 4.6% 上昇しておりますというところで、まあイーサリアム、ビットコイン、こちらも主力どころね、かなり安定して 1.5% ぐらいの上昇です。まあ、その他もね、ほとんど同じ 1% ぐらいの上昇。ライトコイン、ビットコイン、キャッシュ、モナコイン、ステラルーメンが 2% ぐらい上昇、43円、クアンタムが 4.8%、 670円ということですね。まあ、今日、仮想通貨市場もですね、概ね堅調、株式の方もちょっと、ね、日経平均は先ほど見た感じでは70円ぐらい安く推移していましたけども、まあ、こちらもね、高値でしっかりした動きを見せているのかなと思います。まあ、引き続きね、株式相場、仮想通貨市場もですね、まあ、こちら2つとも、まあ、比較的高値圏にはいるかなって言ったね、思うんですけども、まあ、安定した、相場を見せてくれてるなっていうところで、温かく今後もね、見守っていければなと思っております。何かね、ご質問などあれば、ぜひコメント欄の方にも、ご活用いただきまして、ご記入お手数ですけど書いていただければと思います。何かね、あとはそうですね、皆様のこういう投資をしているとか、何かこういう投資に興味があるとか、ぜひその辺もね、合わせてご記入いただければなと思います。ということで、ね、今回のね、動画以上となります。よろしければね、グッドボタン、チャンネル登録などもぜひよろしくお願いいたします。最後までね、ご視聴いただきまして、本当にありがとうございました。